あ、焼けるな。焼けるね。お、トン魚だなこれ。トン魚久しぶりに見たわこれ。トン魚。あ、トング。タさんどこでやります？これ、まあ、一番やりたいのは岩の。したらそこでやりますわ。うん。まっすぐに。ダメだ。ダメっすね。波来たよ波。うわ、これまた厳しいんじゃないですか。もうすっかり桟橋沈んじゃったっああ、名残あるね。でっけえ上。
う。